そしたらまた今日はね、R1 のエンジンオイル、だいぶ交換時期過ぎてしまったんで、交換したいと思います。でね、今ね、オイル抜いたんですけどね、1リッターぐらいしか抜けなかったんですよ。だいぶ減ってる。画像だと分かりにくいんですけど、緑色の色が出てるんで、これは LLC が緑色ですね。アストロプロダクツで買ったやつなんですね。で、1シートで100円っていう。エンジンオイルなんですけど、下抜きとね、上抜き、両方のやり方あるんですけれども、今日は下抜きというのも、もう一つの車は下抜きで行って、それ用の道具がいろいろもう出ちゃっているので、ここでやっていきたいと思います。今回はね、エンジンのそのオイルフィルター交換は前回やったので、スキップして、純粋にオイルのみ、エンジンオイルのみですね、交換していきたいと思います。事前にエンジンはね、温めてあるんで、あとはちょっとオイルパンからオイルを抜くという感じなんですけど、こうエンジンがここにあるじゃないですか。このまま真下にぐーっと降りていったところですね、カメラに映ってると思うんですけれども、ここかな。このネジを取り外すことで、エンジンオイル、抜けることができますと。で、ここのエンジンのボルトなんですけれども、ドレンボルトですね。14ですね。ただここちょっと狭いんで、これ今ちょっとジャッキアップとか一切なしでやってます。という感じで抜けました。で、ドレンボルトなんですけれども、パッキンをですね、新しいのに変えていきましょう。これはもう古いやつなんで、取り外して、モノタロウのね、この金板が使えるみたいです。これを、キレキレしてですね。これいろいろこう、どっちをはめるかとか、どっち向きにはめるかとかいろいろ諸説あるらしいんですけど、僕はですね、この平たい方をボルトの向こう側ですね、にやって止めてますと。で、あとは、ですね、チェックレベルのところと、あと、蓋ですね、ここら辺も外しておくと、よくオイルが抜けるということなんです。で、これちょっと見てみたんですけどね、やっぱ短距離走が多いんで、こうやって乳化したオイルが結構ついちゃってますね。これはきれいにしておきます。こんな感じですね。はい。回す量なんですけれども、レンチを回す量なんですけど、こうやって回していってですね、潰れる、ここのパッキンが潰れるまでは、こうやって軽く回るんで、それが、完全にこの抵抗がぐっと増えた時から気持ち締める感じですかね。今これで締まったって感じがするんで、ここからもうちょっとだけ締める感じです。本当はトルク管理した方がいいらしいんですけど、ここにトルクレンチもそんな入らないんで、こんな感じでやっていきましょう。
オイルは概要欄にも貼るんですけれども、レイクフィールドの SLCF っていうやつを入れようかと思っています。これとね、ちょっと余ってたんで、もう一つのオイルですね。名前何だったっけな。そうそう、シグマのパワークリーンスペシャルか。それをちょっとブレンドしちゃって入れちゃいます。でね、今ね、オイル抜いたんですけどね、1リッターぐらいしか抜けなかったんですよ。だいぶ減ってる。ちょっとオイル管理気をつけなきゃいけないですね。はい。予想以上にね、オイル食ってんですね。もうちょっと粘度上げた方がいいかなという感じですね。今だからこれ入れてるのが 10W40。前がいくつだったかな、ちょっと忘れちゃったんですけど、同じオイルだったと思うんですけど、これ比較的ちょっと緩い方のオイルなんで、もうちょっと硬いオイルにしようかな。もうね、18万キロ超えてるんで、硬いオイルの方がいいかなっていう感じですね。今ね、2リッター入れたんですよ。で、どれぐらいのオイル量かっていうと、見えるかな？下から3分の1ってとこぐらいですかね。なんでだいたい2リッターぐらいでいいんですけど、もうちょっとだけ入れて、オイル交換完了しましょう。今見たら冷却水のレベルっていうのをだいぶ下回っていたんで、ローワーレベルをちょっと補充していきたいと思います。でね、何色かという、冷却水って、緑色か赤色か、またスーパー冷却水って言われている LLC って言われている青色のものか、どれかなんですけど、この R1 何が入っていたかちょっと忘れちゃったんですよね。で、一応ね、水を入れてですね、これ今 500cc ぐらいのやつに、ペットボトルに水入れて、250ぐらい入れてみました、タンクの中に。で、そうするとちょっと水がかさ増しされるんで、こうやって小よりを作ってですね、入れると。ちょっとしばらく置くとね、もうちょっと分かりやすくなるんですけど、もう一回。ちょっとね、画像だと分かりにくいんですけど、緑色の色が出てるんで、これは LLC が緑色ですね。ということで、緑色のものをちょっと補充したいと思います。これですね、モノタロウから入手したやつですね、クーラント。これを入れていきたいと思います。で、今250ぐらい入れたんで、500全部入れたとして、全量が500になれば50%ということで、規定量は満たすかなという感じですね。はい、じゃあ入れていきます。いただきますね。結構こういうのって入れるときに難儀しますね。なんかちょうどいいところがないというか。いいかな。ちょうど 250cc ぐらい入れたんで、これで 50% ぐらいの濃度ですかね。ちょうどよく入りました。で、ですね、LLC のレベルもこれで OK ですね。で、こんな感じでオイル交換のね、シールに書いてですね、貼り付けておきましょう。ちなみにね、このシール、どこに書いてないかな。アストロプロダクツで買ったやつなんですね。で、1シートで100円っていう、お得じゃないですかね、これ。1シートでね、こんだけ使えるんだったら。でいつももっぱら僕はアストロで買ってます。で、
ちゃんとね、このシート、裏が、なんていうんですか、紙じゃないんですよね。例えば、モノタロウとかで、オイルフィルターとか買うと、こういったシールついてくるんですけど、紙なんですよ。だから、貼るときはいいんですけど、剥がすときにね、すっごいね、汚く剥がれちゃう。そういうこともあって、こういったちゃんと、なんていうんですか、こういう銀シールというか、そういう形でのシートの方がいいと思います。これおすすめです。じゃあこれを貼り付けて、今回は終了です。